バスチャンネルご視聴の皆様、こんにちは。茅ヶ崎の石橋です。さあ、2200人、チャンネル登録者数、突破いたしました。ありがとうございます。ありがとうございます。ということで、3000人を今は目指して、よろしくお願いいたしますということで、生配信で1万人集まっていただきたいなと思ってましてね、ゆくゆくは。1万人規模のお料理教室というのを目指しております。なんか面白そうじゃないですか。もはや誰も僕の話聞いてないみたいなね。お料理教室ね、先生のお話以外に皆さん同士でバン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 つながって、あそこのスーパー安いよとかね、いろんな情報交換を、していただければななんて思っておりますが、大規模になっていけばいいなと思っておりますので、一つよろしくお願いいたしますということ。僕ら、昔ね、レッドカーペットにむちゃくちゃ昔特番で出て一回お蔵入りしたことありますね。はい、まあ、そんなオクラでございます。さあ、夏野菜ね、でかいでしょ今日のオクラ。オクラ、大葉ねと、納豆使ってですね、何をしたいかと言いますと、温玉ラー油ぶっかけネバネバうどん。ありがとうございます。やっぱりトロトロドロドロにしてね、食べるのがめっちゃね、この夏はね、食欲も落ちてますから、ゾロゾロってすすったりとか、だからこれね、ほかほかご飯にかけてもいいんですが、めんどくさいんでレンチンで、やっぱり冷凍うどん今売ってるでしょ。3分40秒ぐらいできるんですかね、うちのやつだったら。うどんを、冷やしうどんを作っていきたいなと思っております。はい、簡単です。1分オトハンクッカーで1分チンするだけですから、無水で。うどんもチンするでしょ。で、温玉もチンで40秒ですから、レンジ大活躍でございます。はい、ヒノキございます。オクラね、額の部分を取りたいと思います。はい、ペティナイフかなんかでね、ここはいらないでね、ここの部分いらないです。はい、落とす、ここね、こんな感じでくるーっと回してあげてください。先ちょっと落とすぐらい、産毛がいっぱい入ってる部分を塩をかけて板ずりしていきます。で、塩これを板ずりと、まんまですね、板でするから板ずり。産毛が取れたかなということでございます。この状態で業務用ラップを使わさせていただいておりますが、プロ好みのということでね、ふんわりラップを、ラップホルダーセットします。めくり上げます。ここから蒸気が出るよと。これで1分加熱します。1分経ちましたね。はい、あ、もう茹でれてますね。早いね、無水調理。このまま行くと熱がどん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 まだ入っていってますね。一回止めます。水をシャシャーとかけて、この大葉も刻んでいきましょう。5枚ぐらいありゃ十分だと思います。大葉をでいいんですけど、ちょっと時間を置く場合はこうやって押し切りすると、押したところから繊維がガシャーっと潰れて黒くなっていっちゃいますので、冷凍の600ワット33分40秒このまんまです。ちょっと先硬いかな、でもまあまあ、でも切った感じ全然大丈夫ですね。あと一番頭だけやっぱごついんで、なんかごついなって感じでした。味見してみたいと思います。うまい。ここでも硬い感じよね、ギョリっていうね、ここだけ、ここだけなんかちょっと省いとこうかな。大きさによってちょっと時間は調節してほしいんですけども、長いより短い方が絶対いいです。レンジの場合はもう時間をかけすぎるともう取り返しがつかないので、時間足らへんなっていう分にはまだやり直しが効きますので、人生と違って、レンジはやり直しが効きます。人生もやり直しが効くと思います。何の話を僕はしてるんでしょうか、わからないですけども、こんな感じです。ちょっと硬い、どれぐらい硬いかちょっと食べてみんことにはと思う。切った感じすげえちょっと硬そうやったなという、食べてみたいと思います。食べてみたいと思います。あ、いけるね。もう半分半分半分、細かくしてしまえば気にならないです。はい、大葉入れます。で、納豆、タレ入れます。剥きにくいよね、いつもこの思うんやけど、こんな剥きにくいわ。なんかパカって2つに割るね、コンビニのホットドッグに
かけるタイプのやつも最近出てますよね。レンジ40秒でできる温玉を作りたいと思います。卵を割ります。爪楊枝で黄身を刺します。しっかり、はい、ドハンクッカーのね、ここを刺してください。よいしょ。でこのままレンジ600ワット40秒加熱します。ラー油ね、白だし、つゆ、ええ感じに、はい、温玉が出来上がりました。白だしを少し、小さじ1ぐらいでいいと思います。大さじ 1ぐらいかな、今ので。はい、いやよ、こう飽きてくる時あるんです。そういう場合はいろいろとだし系を変えていってください。おう、我ながらね、これ40秒でこの温玉がこの感じできるのでええなと思ってます。これすごい楽やわ。温玉ラー油ぶっかけネバネバうどん、長いネーミングが長い、思っております。美味しそうですね。ちょっと、お、時間か経ちすぎたかな、起きすぎましたね。でもまあ、こぼれるね、もうね。この容器ちゃうかったな。容器変えよう。ほら、こぼれ、よいしょ。うん、こうやね。こうやんか。何をあんなあっさりと容器入れとんねんの話。あ、うまそうやな。卵の感じもええやん。あ、いただきたいと思います。いただきます。うん、最高です。うまい。ラー油が効いとるね。いい。うん、うまい。むちゃくちゃうまい。うまいね。ヘルシーよ、すごい。うん、これ止まらんね。これはほんまにね、うん、ほんまにうまいよ。温玉もね、これええ加減。うん、うまいな。うまい。そばでも冷ややっこでも、そう、ほかほかご飯でもいいかもわかんないですけどね。うん、スプーンでいただいちゃいますね。冷製パスタもいいね。これ何にでも合うね、これ。うん、大葉がね、こうね、いい感じにね、ちょっと気抜いた時に大葉がわーってくるんですよね。うん、うまい。本当にレンジで簡単にオクラ茹でれますんで、これおすすめです。うん、ごちそうさまでした。いや、最高でした。うまい。あー、うまい。すすったな。最後までご視聴いただきまして誠にありがとうございます。チャンネル登録の方よろしくお願いいたします。お豆飯クッカーですね、私石橋頭石橋監修しましたお豆飯クッカー、 Amazon でですね、お豆飯クッカーと調べていただければ、これ一つでレンジで簡単に料理できるというのを、やっております、ぜひそちらの方もよろしくお願いいたします。チャンネル登録の方だけよろしくお願いいたします。